今日、ナンプラお兄さんが行くのはタイの首都バンコクにあるワッット・トベンジャマ・ボビットここはラーマ5世によって作られた王室一級寺院別名代理的寺院と呼ばれていて西洋技術が取り入れられたタイを代表する美しい寺院の一つです一体どんな場所なのでしょうかナンプラお兄さんと一緒に行ってみましょう ミさんです今日はねあのビテイスのファイアタイという駅をしています今これからね、あのー、バットーベンジャマーポピッドの方に行こうと思います楽しみだね,そうだねちょっとねこっからはねバスかタクシーにね乗っていきたいなと思ってます、うん、そうだね、うん、久々の格式の高いあのシャツをので一級人らしいのでね一緒にましょう おーすごいあのパワーがあるじゃんあそこにも。ここの駅ではスワンナプーム空港まで行けるエアポートリンクという電車に乗り換えができます。こういうのかあるね。ねえタイで初めて見た。ね。ね。本当だ。うん、ね<え>便利だね。できる中にこういうなんか。うん。 ああこれこれ,これも初めて見たミ。ミニソウが入ってるよ。ね、他のところだとコンビニみたいなのが入ってるもんね。じゃあなんど,んど,んどんどんバンクバンががって,てる、うん。そうだね。面白い面白い。うん。結構でかいね。そうだね。まあ乗り換えできる駅だからね。すごいよ。見て。線路だ。えー、あ、これは国鉄の線路だわ。

早だで,でかいねそうだね初めて降りたうん、はい、でさてあの交差点をね左に曲がると多分ねバス停があるからちょっと行ってみようかあの電車だけじゃなくてねバス乗れるようになるとねホントいろんなとこに行けるようになるからとうやね自分らもよくバスには乗るようになってるそうだよねやっぱね安いしね、うん、便利なんだよね できたね。うん。ちょっと駅からね歩くけどね。まあ200メートルぐらいじゃない？そうだね。まっすぐ歩いてくればありますね。まあこれだったら全然バス行ってもいいかも。もそうだね、うん。バス停に着きました。着いたね。タイのねバス停はこんな風にねなってて。 結構わかりやすいよね最近でね,ね、うん、このナンバーのバスだとかあるそうだね七十かね三うんうんこういうねなんかマップがねあるバス停もあってねこういうところだとねどこに行くって書いたんだよねわかりやすいね、うんうん、今ここは五百三と七十両共来るからうんどっちに乗っても行けそうだねここら辺にあるってことだよねそうだと思いう,うんそうだ、ん、ね

乗れた。チケット無事ね買えたんですけど、あの行き先をね伝えてあの買うスタイルになって。ってあ、取れたねバスで。着いたね。 今ちょっと、ね、バスから見えたけどすっごい綺麗だったよねかなり大きい建物だよねうんこの辺初めて来たけどその周りもねすご大きい公園もあるしねすごいなこの運河の前にねこの一級寺院が建ってます

ねっこれがね入り口なんだけどなんかタイの寺院の入り口って結構ちっちゃいよねだからいつもね入り口あれどこなんだろうってなる時多いんだけどこういうところがね扉になってこうやって入れますね。

タイの効果の5バーツに描かれていますすごい大きいねワット・ベンジャマ・ボビットは別名大理石人と呼ばれていてこの大理石はイタリアのトスカーナ地方から運ばれてきたと言われています西洋の技術が 多く取り入れられているこの寺院は、イタリア人の建築家が設計に参加していて、タイの寺院の様式と西洋の技術が美しく融合しています。このね、大理石でできている真の像がかっこいいですね。真、ね、の像。綺麗だな、すごい装飾がね。 のがね。全部大理石でできてんだよね。この、うん、ね、屋根の感じもね。すごい高級そうな感じですね。色合いがもう。すごいな。 今日はねすごいいい天気で暑いですね。そうだねエントランス6時からあの夕方の6時って書いてある。 こちらの本堂には聖堂製の仏像がありますタイ北部のピッサヌローク圏の寺院にあるタイで一番美しいと言われている仏像を模して作られたそうです右手を膝の前に置いているスタイルは筒交代王朝後期の特徴と言われています 台座の部分にはラーマ5世の遺骨,骨が収められているそうですこちらの寺院の見どころとして有名なステンドクラスです西洋の技術であるステンドクラスに仏教芸術が美しく融合していますすごいね。がいいっぱい 立ち並んでる、ね、たくさんの種類の仏像がありますね,ねいろいろねあの見た目の仏像様とかっぱうんこれはちょっとね痩せてる仏像もいます修行中なのかなすごいねうん何かこの一旦一旦なんかこういろいろ書いてあるからねえちょっと英語でも書いてあるそう,そうだねあ見て、ね ジャパニーズスタイルブッダって書いてある本当だ確かにこの後ろの五香がさしてる感じがそうだね、うん、確かに日本へえーえー、ここの回廊に飾られている仏像はバンコク以外のタイの都市やインド日本ミャンマースリランカなど世界各国から集められてきた 貴重な仏像ですラーマ5世が世界の優れた仏像を人々に見せるためにここに並べたと言われています。 建築の特徴であるシンメトリーな構造ローマ式の柱と本堂に美しい太陽式の屋根装飾この美しい西洋技術とタイの仏教芸術の融合はいつの時代も人々を魅了し続けています。 周りの庭がね、とても綺麗なんで、うん、ちょっと歩いて散策してみましょうか。そうだね。ね結構ここの敷地ね、広いらしくて、うん、あの入り口すぐにね、一番多分大きい。本堂があるんだけど、うん、ちょっとそこ以外も、ちょっと庭園の中見てみますか。うん。 ラーマ5世のね時代のものらしいから、うん、その時代に結構ヨーロッパから影響を受けてるんじゃないかな、うん、なるほどねあこうん、濃いうのが抜けてる感じだねあこれすごい綺麗じゃんうん確かにこの上の方のね白い装飾が確かにヨーロッパっぽいラーマ5世の そうなんだ、ここにあるんだねやっぱりこの寺院と関係が深い女性のところにそうだね イタリアって書いてありますね。1902年だから120年ぐらい前。あそこなんか綺麗だね。作りが。えー、色合いがかっこいいわ。うん。スピンクにこれ。そうだね。えー、インにあってですね、えー。なんか奥にはカフェもあるって書いてあった。あ すごいね、何パジャマなんだろうねこれ。ね、本当だね。すごい。綺麗だな。<ー>これなんだろう。大きい太鼓だ。え、なに、これ面白いね。すごいして、ね。なるほど。うん。うん、おお、すごい。なんだこれ。<laughs> 大砲みたい。 ねえあの？うん、これはロングドラムと呼ばれていて一本の木から作られているそうです。 この金も美しいね。土台も全部大理石だ,だね。ねえ、わあ、すごいね。マーブルか。こっちの建物は何？なんだろうね。なんか基本メインの建物以外は入れなそうな雰囲気。気 あ綺麗だね、この酒も綺麗だね,ね 向こうにすごい立派な木が見えますね。木ねそうね。お神木だね。そうだね。うん。癒されるね。この木はインドから来た菩提樹で、ラーマご世が1900年に植えたそうです。なんかカンチャナブリにあった木みたい。 こ見えるすごいねこっからこう砂がめれるシールになってる そうだね。本当だ。もうじゃん。こっちもね。すごい綺麗だね。計算されて綺麗だよな。そうなんですよ、眺めても。なんだか。不思な景色。綺麗だね、本当に。うん。今ね、一番奥の方まで来たんだけど、こ二名カフェがあるみたいですね。ここね、暑い時期はね、ちゃんとそうだね、ちょっとお茶していきますか。 スムージーとかもあるんじゃない。スムージー。スムージー。うん、スムージーいい、うん。スムージーもいいな。うん、あ、来た。あ,うん、あ、その、あ。お疲れ様でした。お疲れ様でした。うん。うん、いや、いいね、ここのジ。 ねねすごい綺麗で癒されましたねなんかズシッとした感じでさ大理石のねすごい高級感があふれるようなうんうんうんそうだね結構ね海外の観光客の人たちが来てましたそうだねうん結構ね規模はね大きくないから見やすいねそうだねうんうんうんここをさっき見てからさあのさっきのバスまた乗って王宮の方行ってもいいしね 確かにいろいろね,ねここ見て他のとこもぐるぐる回りそうな感じだったのうんで、うん、いやでもねなんか一宇治のね、うん、来れてなかったところに来れたのですごい良かったですね、うん、そうだねうんまあこちらの方も時間ある方は見て回ってはいかがでしょうかねえぜひぜひ来てみてください、うん、でね最後はねカフェでねうん、うん、こうやってスムージーとかもあるのでうんうん ちょっと美味しいうんちゃんとね水分補給しながらねいきましょうそれではね皆さんも是非来てみてくださいうんそれではまた次回お会いしましょうまたねまたね